Now ニュースをご覧の皆さん、聖誕快乐，我是0.7ネットフリックスオリジナルシリーズ今の国のアリスが全世界で配信中です。また僕のファースト写真集ベーシックがアジア各地の書店でもお買い求めいただけるようになりました。そしてですね、ドラマ30歳まで童貞だと魔法使いになれるらしいのブルーレイボックスが3月24日に発売です。特典映像としてメイキングやスピンオフも収録されていますので、ぜひご覧ください。それでは祝大家新年快乐。一番印象深い経験、子供の頃なんですけど、すごくワクワクしてクリスマス過ごすじゃないですか。で、寝てて、でサンタさんいつ来るんだろうなってこうなってて、ずっと寝れなくて、でこうちょっと気配がしたんですね。寝てて、まさか来たと思って、どうしてもサンタさんをちょっと一目見たくて、うっすら目開けたんですよ。パッてやるとサンタさんびっくりするのかなとか、なんかいろいろ考えてたんで、パッてちょっと目開けたら、本当にサンタさんっていう格好、ひげあってかぶっててみたいなって、うわ本物だってなった記憶が今でもずっとその映像残ってて、今こうやって大人になると、そういうことだったんだって思うところもありますけど、なんか親に感謝っていう、なんか今思うとすごい印象深い経験です今年のクリスマスはですね、仕事です、撮影です。頑張ります。自分を3つの言葉で表すと何か、自分を表すという意味じゃないんですけど、感謝、感激、感動をちゃんとしていたいなっていう、と思うので、この3つですかね。だから願望っちゃ願望、100% できているかというと多分全然できてないと思うんですけど、なんかそれはすごく大事にしている3つの言葉でもあるので、あえてこの3つにさせてもらいます。